行きましょう。 慎重になるのもわかるけどね。 元通りね。あんな男が複数の侵害を持ってるなんて危険すぎる。 ちょっと待って。 そのはしごを降りてみる？ はしごを登ってみる。 一人で進んじゃダメよ。 歩いてるだけでやけどしそう。 します。 周りは私が見ています。 炎の中にも隠れています。
場所から下の様子を見てみましょう。このはしごはまだ使えないのです。活用します。道を選ばなくてはならないようです。一息に走り抜けましょう。
注意深く見ているのですね。これで下からも登れますね。力が残りわずかですね。お気をつけを。もう再生は無理ですね。戻られますか？降りてみますか？何かありますね。
強い力を持つ者が近くにロストが下に何かいます。支度は大事です。頼もしいじゃん。
します。 人類の新たなる可能性の萌芽の時だ。人、奴の記憶か、それとも頼めるか。 クイーンの封印など臭くなるな。グレグレ、犠牲なくして進化は不可能。御堂様、器の準備が整いました。この侵害は未来を開く種、人類の新たなる可能性の萌芽の時だ。 侵害の適合を開始。適合率順調に推移しています。素晴らしい。自ら志願しただけのことはある。咲かせてくれる綺麗な花を。棺は完成した。さあ、次に進化の階段を登るのは君だ。私ですか？ 大丈夫。我々の時間がたっぷりだったんだ。継承者はお前だったのか。 エミリー、棺に向かうぞ。この炎はお前の心の叫びか。待ってろよ。 ご気分はいかがですか？敵は炎の中にも隠れています。<笑>
様子を見てみましょう。してしまって喉も焼けるようです。支度は大事です。強力なロストの結果を示す。使わせてもらいましょう。
ちください。します。はしごは登れそうです。
んでしょう。
か言わないで。ヤクモ兄ちゃんを置いていけるわけない。
ってくるのでしょう。使わせてもらいましょう。安心して一緒にいられます。活用します。してしまって
棺にたどり着きましたね。どうか今一度記憶の糸をお紡ぎください。 時と同じ。エミリー、無理をするな。ここは俺たちが。冗談だろ。たった一人で辛かったよな、エミリー。 そこで何をしている？そいつらは進化の階段を踏み外した脱落者たちだ。違う、みんなはまだ眠ってるだけ。いつかきっと目覚めるんだから。悪いな。
彼らの目覚めを待つ時間はないんだよ。彼らにはお前たちが進化するための煮えになってもらうのだから。待って、私がみんなの分まで協力するから。ほう、それは興味深いが、汚れた手でみんなに気安く触らないで。安心して、ヤクモ兄ちゃん。私がみんなを守るから。その代わり、今度会った時はヤクモ兄ちゃんのおにぎりたくさん作ってもらうからね。覚悟しててよ。みんな元気でね。予想通りだ。強靭な意志こそが侵害の侵食を食い止める力になる。人類はより高次の存在へと昇華する。全てを知り、全てを超越し、やがては全てを飲み込むのだ。待っていろよ、グレゴリオ。最後はお前の番だ。よう。ヤクモ兄ちゃん、嘘、本当にヤクモだ。元気になったんだ。よかった、本当によかった。すまなかった、来るのが遅くなったな。大丈夫、私が自分で決めたことだから。俺がお前たちを守らなきゃいけねえのに、すまん。ほら、ヤクモ、いつも前を向いて進んでいくのがヤクモのいいところでしょ。私たちはそんなヤクモの背中を見て育ってきたんだから、しっかりしてよね。すまん。ほら、また相変わらず強いな、お前は。でも嬉しかったな、来てくれるなんて思ってなかった。本当に嬉しい。こんな時でもお腹って鳴るんだね。ほらよ、ヤクモのおにぎりだ。いただきます。おいしい。ごちそうさまでした。おかわりしなくていいのか、いつものお前なら。もう十分だよ。だってさ、ほら。
おい、待てよ。ねえ、ヤクモ。一つお願いがあるんだけどさ。小さい頃みたいに抱きしめてもらってもいいかな。エミリー、大丈夫か？ああ、立ち止まってるとまたあいつに怒られちまう。でっかい借りができちまったな。お前が背負っているでっかい荷物、俺にも一緒に背負わせてくれよな。さあ行こうぜ、前向いてな。そして見ててくれよ、きっちり肩をつけて戻ってくるからな。とても涙ぐましいお話だった。思わず笑ってしまいそうだったよ。貴様、ミド、ジャック君の姿が見えないな。本来継承者の後始末は彼の仕事だというのに。
探す手間が省けたぜ。灰にしてやるよ。どうだ、侵害を受け継いだ私の実験体の力は。あの子らには感謝しているよ。ヤク、いい実験材料になってくれた。てめえ。強い。ジャック君、遅かったじゃないか。仕事をサボって何をしているんだ。返してもらうぞ、貴様が奪ったし。はや、器は壊れたというのに。どういうことだ。まさか気づいていないのか。エヴァ君に送った私からのプレゼントに、君は彼女を逃がしたと思っているんだろうが、それは違う。私が逃がしたんだ。これは彼女の大切な喉に試作品を埋め込んでね。それじゃあ、あの時にはもう。貴様、そろそろ暴走の頃合いだろう。暴走した侵害はやがてグレゴリオの肉体を求める。今頃エヴァは雪山を散歩しているところじゃないか。ミド、貴様だけは。継承者の後始末、励みたまえ。私は老いぼれとの別れの挨拶に向かうとしよう。くそ、待ちやがれ。なんてことだ。継承者それの気配は未だ近く。
可愛がってあげるわ。可愛がってあげるわ。